今日は本当に第3回目のクロストークなんですけれども、今回はデジタルと物質の交差点、新しいマテリアリティの探求ということで、東京大学の筧先生で、そして工芸作家の池田さん、お二人に来ていただいています。池田さんは本当に金沢美術工芸大学で漆木工コースを卒業されて、その後金沢の宇多津山工芸工房を修了されて、非常に本格的な漆の、そして螺鈿の細工で作品を作っていらっしゃいます。で、こういうふうな素晴らしい螺鈿の技術を用いながらデジタル数字をこの上に表面に埋め込んでらっしゃるんですけれども、それは何かというと、私たちのデジタルを見る時の本当にすごい速やかにいろんな形で変化していったりとか、すごいスピード感で動いていったりとか、あるいは数字が私たちに示すさまざまな文化的な背景があると思うんですけれども、そういうデータによって使われたパーセプションをもう本当にその漆という非常に固定した最もクラシックなもので固定していく、そういう真逆のものを合わせるところで最も新しさが生まれてきている。だからそういう意味で、ある意味でサイバー螺鈿と私は勝手に呼んでるんですけれども、そういう感性が生まれつつある。でそれが新しい表現につながっていくのではないかということがあります。でもう一つ筧先生、ある意味でそのマテリアルについての研究、科学的な研究をされている方なんですけれども、結局そのマテリアルインタラクションということで、私たちがそのデジタルで考えているデジタリティだから、ただ動きを内包していたり変化があったりするということで、それがマテリアル自身は動かないんですけれども、マテリアルをどういう形でそういう私たちのデジタル的な一つのインタラクションで私たちが見ているパーセプションに、あるいはフュージョンさせていくのか、そういう試みをされています。ですので、とても実験的な装置というよりは、むしろ本当にアートに近い、そういう意味でのエステティックとか体験をどうやって与えていくのか、そしてマテリアリティがこういう情報環境に慣れてしまった私たちの精神あるいは身体の中にどういうふうに関わっていくのかということを考えさせる、そういう内容になっています。本当にお二人に思う存分デジタリティとマテリアリティ、そしてマテリアルの未来ということについてお話しいただければと思います。どうしましょう。池田さんの方からプレゼンテーションお願いいたします。本日はよろしくお願いいたします。池田と申します。今私は金沢市内で工房を開いています。そして僕は一人で作っているわけではなくて、たくさん支えてくださる仲間がいます。昨年に法人なりをして今1日7、8人ぐらいで制作に当たっています。そしてやはりとても時間のかかる制作工程になりますので、ちなみに一番大きい作品は結局1年と3ヶ月ぐらい毎日触り続けて、それぐらいかかってしまうという、ちょっと途方もない人生で一体何個作れるのかという、だけどそれと同時に、お茶道具、日本の工芸として、正しくあるべき姿というか、そういったものもしっかり、やらないと思い始めたものが、工芸品だったんですけど、それで、最近になってようやく体制が整ってきて挑戦をすることができたということになります。こちらもあちらにあるの夏目というものですね。これはお抹茶を入れるもので、こちらは香合ですね。香木を入れて床の間に飾ったり、お茶の時さじや、あとは香道とか、あとはお客さんをお招きする時に床の飾りとして、使用したりという、そういった、日本古来のものをこういった螺鈿のかなり彩度の高い色を使って、表現しています。日本の漆というと、黒や赤朱で塗られたお椀やお箸といったものを思い浮かべるかもしれませんが、私は少しちょっと
スタートから少し違ったので、またそれを後ほどお話しさせていただければなと思います。こういったふうに木曽ヒノキといって国産の、ヒノキの生地が、1,000年前から漆の伝統的な技術として使われてきたので、それを踏襲しながら、最先端の技術、例えば 3D キャド CNC ルーター、または伝統に沿って、指し物引き物と指し物というのは板を貼り合わせて、箱状にする伝統工法ですが、そういった、職人さんが職人の先生方が石川県には多数いらっしゃいますので、なので一作品にあたり20から30人ほどの方の手を借りながら、完成するということになります。これが螺鈿のピースなんですけど、爪楊枝で、これは、幅 0.7 ミリで長さが 1.4 ミリほどですね。1ミリの中に入ります。これをこうやって器物に貼り付けていきます。手仕事です、これは。はい。先ほどの漆の木ですね、木の表面に、漆の下地を施して、漆を塗って研いで塗って研いでというのを繰り返して 0.01 ミリの凸凹もないような平滑な面を作り出す必要があります。これが、右側が母貝ですね。これを、これがニュージーランド産のアワビなんですけども、日本のアワビよりかなり色が彩度が高くて、こちらをよく使うことが多いんですが、この1枚の貝からこのシート状になるまで、全部、1個から4枚5枚ほど取れるんですけど、それを、0.08 ミリぐらいの薄さですね、コピー用紙と同じぐらいの薄さになるまで薄くします。ひたすら研磨というか、削ってこの薄さにしている、紙のような薄さにしますで、それは韓国の方にやっていただいているんですけども、半導体を作る時に使われるレーザーマーキングという技法がありまして、その技術は螺鈿に小さく点を打っていきます。そして点を打ってミシン目のようにして、それを水中に入れて超音波振動で分離させてきれいな形を取り出すという、ちょっとよくわからない制作工程になります。はい。じゃあこの映像ちょっと、すいません。私の師匠である山村真也先生という方も、やってらっしゃったんですけど、それは貝の洗浄というか、きれいにするために使っていたっていうの、その技術を僕はちょっと奪ったというか、流用させていただき、繊細なパーツを取り出すということを、大学院の時に研究していました。なんでこんなことをするかというと、とても螺鈿って卵の殻のように硬いので、曲面を作ったりとか、曲線ですね、細い線を作ったりっていうところが難しいんですけど、このピクセルは、人力で切っています。0.4 ミリ角ぐらいの、これはカッターの刃で人力で切っていますですね。それを貼った後に上から漆を塗り重ねていきます。そして埋まったらそれを、木炭で研ぐという、非常にちょっと制作をひたすら語ることになってしまうんですけど、よろしいでしょうか。はい。これは風呂といって湿度がないと漆って硬化しないのですね。湿度、空気中の水分を吸って漆が固まる、そういった性質があります。そもそも漆っていうのは木の樹液であり、漆の木から1本の木から 200cc ほど、缶コーヒー
本分ぐらいの漆が取れるんですけど、その漆の木が育つまでに10年ほどかかるという大変貴重な、材料をあんな大きいものを使ってとても罰当たりなことをしているんですけども、また貝も、はい、大きい作品も何百枚もの貝を使っていまして、何百枚も使うからこそその、1枚のあたりの反射率が貝それぞれによって違うんですね。貝の色とあと光の強さっていうのが、要するに100種類の、反射を放つという、そういった原理で制作をしています。この金色のものは、裏に金箔を貼ったものです。ようやくこれがレーザーですね。はい、このぐらいの速さで、これが、超音波振動で、分離して、可愛く動いている様子を確認できます。ありがとうございます。デジタル数字を使おうと思われたのは一番最初からですか？螺鈿を使い始めて。そうですね、この技術を手に入れてから私がこの時代で描くべきものは何かなということを考えるようになりまして、ですね、そもそもこういった作品を作り始めようと思ったきっかけというか、美術の世界に進もうと思ったきっかけが25番お願いします。これがネパールの寺院なんですけども、高校生の時に建築を専攻しておりまして、ボランティアで建築の、世界遺産保全のボランティアで伺った時に、そのヒンドゥー仏教といった宗教装飾ですね、寺院にこういったブッダが、細かく木彫で彫られていまして、で、こういったこれ一般住宅、一般家庭の窓枠なんですね。そういったものがその神がそこかしこに存在しているというか、やはりそれを宗教を中心としてコミュニティが形成されていて、これがこの工房を伺った時なんですけども、家族経営で息子さんですねが、小さいのみを使って、お父さんの隣で彫っているっていう、そういった光景を見て、そこで人類というか、人が生徳的に持っているような感覚というか感動というか、そういったものを感じることができました。で、社会がいくら発展しようが、テクノロジーが追いついてなかろうが、彼らの笑顔を見ると真の豊かさとは何なのかなとか、そういったものを考えるようになりました。これも金属工芸ですね。こういった感じで、手に職を持つというか技を持つということに興味を持つようになりました。で、これが西洋の大聖堂ですね。ヨーロッパ、これはケルンですかね。大学に入ってからはそういったものをよく見るようになりました。宗教、文化、そういったものから装飾的な要素を、やはり感じることが多い。装飾といったものは何なのかということを考えるようになりました。これがインド、今年1月に訪れたエローラセックス郡というところなんですけども、これ宇宙を支える象さんなんですけど、これ実は岩山を掘り出してるんです。石を積んでるんじゃなくて、岩山から掘り出してこの規模のものを1200年前に1000人ぐらいの人が100年かけて作ったと言われています。ちなみにこの岩山に一つだけではありません。そういったものを見るにつれバルター・ベンヤミンというユダヤ人の哲学者がいまして、戦中かな、今から100年ほど前にアウラという概念ですね、芸術論を、提唱した方がいらっしゃるんですけど、その頃カメラとか写真技術がそれこそ今では、アートにメディアですね、メディアアートですね、映像だったり、
写真だったりそういったものが、出始めた時に芸術が持つ一回性の権威だったりその重みですね。例えばこの写真をコピーしてプリントしてこれを見させられてもそこに芸術的価値は宿るのかという問いです。なので複製技術が出来上がった近代化の時に、芸術が持つ例えばその貴族とかが、作らせた肖像画だったりといったものが必要なくなる。その芸術というものが持っているアウラとは何なのかというのを僕は追い求めるようになり、そこに装飾というものを絡めて、作品を作っていきたいなと思うようになりました。私がこういったもの巨大な建造物世界遺産を見て感動したような感覚を自分の今は手のひらの中でしか再現できてはいなかったんですがそれを再現できるようになりたいと今でも思ってますし死ぬまでこれは追い続けるのかなとは思います。こういった経由で、制作をしています。よろしくお願いします。はい、はい、どうもありがとうございます。めちゃくちゃ面白くて、後でちょっといろいろとお聞きできればと思います。こんばんは、掛人と申します。これから、ちょっと僕の方も簡単にというか、いくつか、活動をご紹介するというところと、池田さんとはちょっと違うアプローチでマテリアリティに今挑んでいるようなところがあるので、そういう背景も少しお話しできればと思います。最初にご紹介あったように、今、僕は東京大学にラボを構えていまして、情報学館という分離融合を標榜するところっていくつか90年代から出てきているんですけど、その中で東京大学の中でも文系も理系もそして表現をする人たちもっていうところで、僕の今リサーチグループにはだいたいスタッフを入れると40人ぐらい、大学院生だけで35人ぐらいいるんですが、半分は美大とか芸大から東京大学に入ってきています。で残りの半分はエンジニアリングだったりサイエンスをやってきた人たちが、その境界を求めて僕のラボに来ています。なのでアートグループということもできるしサイエンティストグループエンジニアグループと見ることもできて、その境界がもう曖昧になるようなそんな状況を作りたいと思っていて、社会人もいれば下から上がってくるような若い人たちもいれば、いろんな人たちがハブのように活動している、そんな場所になっています。ちょうど昨日パリから戻ってきて、今パリの、LVMH のメティダールという、部門が持っているショールームで、ちょうど展覧会を実施しています。最初ちょっとこれを簡単にご紹介したいと思います。これアンビエントウィービングっていうプロジェクトで、下ちょっと見にくいと思うんですけど、X ラボってなっていうのは僕のグループで、あと京都の西陣織の老舗の細尾正隆さんが率いる細尾さんのチームと、あと ZOZO ネクストという、ファッションテックを扱っている研究所を持つチームですね。あと LVMH のチームが、一緒になって今展覧会をしています。ここでやっているのは何かというと、これ細尾さんのチームと僕らと、あと ZOZO のみんなと、もともと細尾さんと僕は2016年にワイカムと山口情報芸術センターというところの、プロジェクトで、引き合わせてもらって、何か2人で布をアップデートする、布自体を布と呼べるのか呼べないのかっていう布をアップデートするような新しいものを作ってくださいという、とてもオープンエンドな問いかけともとに一緒にコラボレーションを始めることになって、それからずっと約8年ぐらいにわたって、途中で ZOZO のメンバーも入ってきてくれて一緒にプロジェクトをしています。でここで今パリで展示しているのは映像作品も入れると10点、テキスタイルでいうと8点の作品が展示されています。これも話すとちょっと長くなるんですけど、まず何ができているかっていうことをまず最初にお見せします。これは Wave of Worms というテキスタイルですね。
これ西陣織の横糸に昔から箔って言って和紙の上に金箔とか銀箔を乗せて、ある種のエフェクトをこう乗せていくようなテクニックがあるんですけど、そこに僕らはあえてこう西陣では取り入れないような機能性の材料も含めたさまざまなマテリアルやデバイスを横糸シルクの代わりとなる和紙とともに、あるいは和紙の代わりとしてそういった新しい素材を合わせて織り込むっていうことをしています。でさっきのは温度によってもともと黒い2.5次元的な織物なんですが、25度を超えると急に青くこう色づいていくような、水脈が広がっていくように色が展開していくような、そういう織物です。でこれはオプティカルアンベールというテキスタイルで、これはですね現象的には再帰性反射と構造色、まさに構造色の印刷技術っていうのが最近出てきて、それを箔として横糸に箔として織り込むことによって光源のある視点に目を合わせた時だけその織物が光り輝いている。でそこから目を外すとまたモノクロイックなそういう織物にこう戻っていくような、そういう布と体の位置関係によってその、美的な一章がこう立ち現れてくるような、そういった織物です。これピクセルスっていうのはいくつかピックアップしてお見せしますけど、これもう少しストイックなアプローチでやっていて、これ箔にですねオーレット有機 EL エレクトロルミネッセンスと、馴染みのある方もない方もいると思いますけど、携帯とかの画面の発光部に使われているようなものですね。そこをとても薄いフィルムを裁断して、これを糸としてしつらえて、それを横糸として合わせて織ったものです。西陣のテクスチャー風合いというのを持ちながら電気をかけることによって発光します。で今は 16×16 のある種のピクセライズされたパターンとしてこれを自在にコントロールできるような、そういう織物です。あれはですね横糸に電気をかけることによってある種プログラムされたパターンで横糸自体が光り始めるっていうような、そういうものです。はい。いわゆる電気が通ってるんです。で縦糸は実は導電性の糸で、横糸がそういう有機 EL の持ったフィルムなのでとてもしなやかで柔らかい、いわゆる織物そのものの風合いを持ちつつなので曲げることもできるし、将来的には着ることも、洗うことはまだちょっとできないんですけど、そうです。はいはい、そういったところを目指しています。このサウンズ、今サラウンズっていうタイトルで言っています。これは実は700本の音が出る糸を作って、ちょっともうだんだん何を言ってるか分からなくなってくると思うんですけど、これは電気をかけることによって糸が振動し始めます。今は単音の音が鳴ってるんですけど、実はこれはある周波数で音楽を鳴らすことができたり声を聞かせることもできるような、そんな糸です。これを横糸に700本置いて、いわゆる700チャンネルのスピーカーアレイが柔らかい織物の中にこう内包されているような、そんなイメージです。でこれをですね今あえて単音を鳴らしているのは織の構造によってちょっと音が歪むんですね。でそうすると織物そのものがある種音の歪みとしてこう立ち現れてくるっていうような、そういうことをやっていて、将来的にはこれもしなやかなので布をファッと動かすことによって音場が変化していく、つまり布の動きが音の場を作っていくっていうような、カーテンとかにも使えると思いますし、これも着ることができれば歩くことによって布が翻ることによって音が変化していくような、そんなこともできるんじゃないかっていうところですね。あとこれもラボメンバーのロさんという、もともと建築をバックグラウンドにしていて、今僕のラボで研究しているメンバーと共に作っているピラーズという作品はですね、これもともと2次元のもともとというか2次元の平らないわゆる巻き取れる織物なんですけど、一部にカーボンの素材を柱として、細い素材ですけど一部必要なところに入れて、それをボタンでこう止めていくことによって今見ていただいている3つのオブジェ、これは実は同じ平面の布から組み上げることができて、また開くと平面に戻る。でこれ同じ布から
複数の形をこう作って自立することができるような、柔らかさを持ちながら固く自立するっていう、そういうある種の相反するものをこう共存させるような、そういうデザインに取り組んだものです。でこれももともと後でもご紹介しますけど、僕らはいわゆる機能性のマテリアルであったりとか、マテリアルを通したインタラクション関係っていうのをどういうふうに紡いでいくことができるかっていうところで、マテリアル自体を作るところから、それをどう体験に経験するものとしてこしらえていくことができるかっていうところまでトータルでやっていくってことをやっていて、それはアートとしての問いかけというか、アウトプットになることもありますし、こういうクラフトワークの方々と一緒にオブジェクトとして届けることもありますし、もちろんそこの背後にあるサイエンスとかエンジニアっていうもののエンジニアリングの知を論文としてまとめるっていうこともしていると、そこをつないでいくことによって初めて新しい価値のあるものを具体的に体感できるものとして作っていけるだろうということをやっていて、でも最初はありもののいわゆるサーモクロミックって言われる温度をかけると色が変わるマグカップとかありますよね。あれと同じような仕組みなんですけど、でもやっぱりこの色からこの色に何度でどう変わるみたいなことから作りたい。でそこのためにはサイエンスが必要なんですね。そこの調合するところから、そして、西陣で昔から使われているような和紙そのものの風合いを残したままいかにこの機能をなじませていくかっていう、その和紙の上にちゃんと乗る塗料を作らないといけない、染料ですねを作らないといけない。それを作って乗せて耐久性を作って実際に彼らの食器で織る、そしてそれをさまざまな形で空間的な体験として展開するインスタレーションとしてこしらえるっていうところをまた僕らがそこで引き取って作品として出していくっていうことをやっています。これバーチャルギャラリーがありますのでまたウェブサイトでアンビエントウィービングって引いていただいても出ますし、撮っていただいたらはい。でもともとの背景なんですけど、僕は2000年の初頭からいわゆるクリエーションを始めて工学がバックグラウンドです。電子情報工学といういわゆる情報工学をバックグラウンドにしていて、当時も今の1週前なのか2週前なのかいわゆるバーチャルリアリティへの眼差しっていうのは強く立ち上がってきた90年代後半ですねところから僕のキャリアがスタートしています。で一方で僕はやっぱりこの眼鏡をかけて体をここに置き去りにしてどこかに入っていくっていうこと、ここではないどこかに飛んでいくための技術としての VR ってことに対する強い違和感っていうのを持っていて、いかにそのいわゆるコンピュテーショナルなリソースをこの体のあるこの世界に持ち込むこと、それを体感するっていうことに対してコンピュテーションを使っていくっていうことはいかに可能かっていうことを探ってきました。最初はこのいわゆる当時まだ言葉がなかったプロジェクションマッピングの技術を作るところからスタートして、それをさまざまな自然物を含めたオブジェクトに膜として重ねることによって、いわゆるスタティックに見えるオブジェクトがダイナミックに、あるいはインタラクティブにリレーショナルな存在に変容していく。そしてそれがそこに膜が乗ることによって体が動きたくなるとか違う場所から見たくなるとか、いわゆるそのオブジェクトが映像の膜をまとうことによって動きが出てくるっていうこと、そこに対する面白さをすごく感じていて、ちょっと次のはもう20年前の作品なんですが、ちょっと簡単に見ていただきたくて、これは鏡が前にあると思ってください。本物のっていう出したらだんだんマジシャンみたいになってくるんですけど、本物の鏡が前にあります。でそこに手を添えている状態、その前にいわゆる映像の画面が1枚あります。普通だと鏡の中には自分自身がいるので、いわゆる手は同じ動きをしているけれど、映像は向こうからこっちに突き抜けてくるっていうこと、この現象を見つけたんですね。いろんな過程があってこの現象にたどり着くんですけど、で今見てください。鏡があってホッケーゲームを作りました。ですね、この状態です。鏡があって人がいる、それだけです。でその後ろには何もない。鏡の中には自分自身を見ることができる。それは鏡なので分かりますよね。ただこの画面のところを見ると今2対1になってるんです。つまり自分自身なのに勝ってる自分と負けてる自分がそこにいる。でかつその人は何も身につけることなくそこに立ってるだけなのに、画面がそこに置かれること、画面という
面がそこに配置されたことによって自分自身あるいは自己という存在すら曖昧になってしまうっていうこと、これはちょっとクリエーションのプロセスの中で発見してしまったことなんですけど、この新しいいわゆるデジタルとこのフィジカルの合わさったこの面がそこに置かれただけで、その面の技術がすごいとかっていうことだけじゃなくて、その周りの関係がこう大きく書き換わってしまうっていう、そこに一つの可能性とかある種の怖さも含めて見出してしまったんですね。これ最後には勝ったのに、悔しがってる自分が鏡の中にいたりとか、負けたのに喜んでる自分がいたりとか、だんだん負けたくないのでもう絶対ミスしないようにずっと続けてしまうっていうような人がいたりとか、いろんな場所で展示をして、またこれも今の時代に再構成して出すとまた面白いかなというふうにも思っていますが、そんなふうにことをやっていました。でいわゆるデジタルの映像っていうものがこの物理世界とこう重なることによって、周りの関係をこううまくなんていうか調停するだけではなくて、曖昧なものにこう変えていく力を持っているっていうことですね。そこが一つすごくこう2000年代の取り組みですごく発見したことでした。一方でいわゆるコンピューターの情報がいわゆる画面の中にある、あるいは光の中に埋め込まれていることっていうのは大きな制約だということも一方で思っていて、暗闇の中で、閉じた空間の中でしか体感できないような映像メディアであったり、いわゆるメディアアートと呼ばれるような作品群っていうことをある種の限界も同時に感じていて、その表層の膜っていうところからその先にあるマテリアルそのものからこうデジタルによってこう拡張していく、展開していくっていうことがいかに可能かっていうところで、そこからマテリアルサイエンスの領域に踏み込み、色が変わったりとか形が変わったりとか動いたりとか大きくなったり小さくなったりとか、いわゆるプロパティ自体がこう変容していくようなマテリアルを作る、あるいは見出すっていうところですね。っていうところでさまざまなメディア技術を作り、一方でそういったものが身の回りにあった時にどのような我々は世界とのつながり方が可能かっていうことを問いかける、あるいは自分自身で確認していくための道具としてある種のインターフェースを作る。コンピューターを操作するためのインターフェースではなくて、この世界と物理世界とつながるためのインターフェースとしてこの拡張されたマテリアルっていうものをこう取り出して埋め込んでいく、そういった取り組みをさまざまな形でやってきました。でもちろん今の人工物は多くは硬い素材でできていて動かないものが多いんだけれど、それだけではなくてある種の気体だったりとか液体だったり、いわゆる相変化っていうところも含めてさまざまな素材や現象っていうところに対していわゆるデジタル的なアプローチ、あるいは先端的なアプローチ、そこはもうちょっと解釈、何が先端でっていうのは難しいんだけど、より多様なアプローチでそのマテリアルにアプローチしていくっていうことが可能性を広げてくれるのではないかと。一つの例としてこれは今パナソニックセンターが有明にありますが、その中にあるクリエイティブミュージアムっていうところで常設されている作品で航路というものです。これは液体です。液体です。ただちょっと粘り気のあるスライム状の液体です。でそれがとてもデジタルライクにドットのようにいわゆる機敏にキビキビとコンピューターのように動いてくれる。そしてしばらくするとだんだんその膨らみは形を変えて大きくなり、隣とつながり、いわゆるデジタルではない、いわゆる離散的な状態ではない、もっと物理的なマテリアリティをあらわにするような、そういう状態へとシームレスにこう変容していきます。そして最後ゆっくりと液面に帰っていく、消えていく。作られるということと同時にいかにこう消えていくことが可能かっていうことが大きなテーマとしてあって、それはいわゆるプロジェクションをしていた時と同じで、映像の膜がそこにあることによって何の変哲もなかったように見えるその場所が変化して、映像を切るとまた元の世界に戻ることができる。その行ったり来たりっていうところをどういうふうにこう作っていくことができるかっていうところで、これも液体がいわゆる液体状の平らな
水面液面から立ち上がってきてデジタル上の振る舞いをしてマテリアリティを経てまた液面へと帰っていく、そういったところをこれは僕自身が振り付けをすることによって、そういったいわゆるサイクルをこう体感できるようなそういう作品になっています。いわゆるスライム上の非ニュートン流体と言われるものは中でこれモーターで回転させてるんですけど、普通の液体って中で回転させると谷ができるんです。お風呂でこう指でこうギューってやったことあるかわからないですけど、すると谷ができるんです。ただちょっと特殊な液体を使うと中でこう回転すると上に盛り上がってくるんですね。でその現象があって、でそれを最初はその現象で遊んでいたんです。いわゆるマテリアルティンカリングっていうマテリアルと戯れることによってスライムでこう遊ぶようなことをしていた中で、この盛り上がりは何っていうところからだんだんこう読み解くようにこういう作品あるいはそのメディアテクノロジーとしてこしらえていくっていうプロセスがあるんですが、いわゆる最初はもう本当にマテリアルをと遊ぶところからスタートしていくようなそういう感じのものですね。であと今日そこに置いてあるのは3つあって、それぞれ液体を材料とした装置であり作品の、コンポーネントになるものです。実際作品として見せる時はあれがたくさん並んでいたりだとかもう少し面的に置いたりとかっていうところあるんですけど、いわゆるプロトタイプコンポーネントをお持ちしました。一つ一番左に置いてあるのはエフェメラという作品で、これも技術的なところを最初にご紹介します。これはラボメンバーで今ニューヨークのパーソンズという美大で先生をやっているハープリッツ・サリンというメンバーと一緒にやったものなんですけど、これはちょっと技術的な技法的なところを見せる映像です。炭酸水です。ビールでもよくてコーラでもよくて、今は強炭酸の水が入ってます。注ぐと泡がその表面に自分でひっついていって埋め込まれたパターンを立ち上がってくるっていうようなそういう技術です。でこれは僕らもう技術は全部論文にして公開しているので何の種もなくて皆さんもでもできるんですけど、まだやらないかもしれないけどいわゆるガラスって表面が浸水性なんですね。でそれに対して一部疎水性の撥水コーティングですね、車とかにやるようなそういったものを一部当ててあげることによって、そうするとその浸水性と疎水性の違いからそこに泡が立ち上がってくるっていう現象があります。でそれを使うと必要な場所に必要なサイズで泡を取り付けることができるっていうことに、気づくというかなりで、そこから次第にその技法を洗練させていく。でこれはもう少し何に使えるかっていういわゆるユースフルを考えた時に、こういうコミュニケーションの中で注ぐとメッセージが出てくるみたいなコップなのかもしれないし、あそこずっと変化してますよね。そうですそうですね、はい、あれが非常に魅力的ですよね。そうですね。でこの技術的なところはそういうところで、これをアルスエクトロニカという、いわゆる展示の文脈で見せる時には今はいわゆる、絶滅危惧種と言われる生き物をこの泡で描くというシリーズを作っていて、これをたくさんこれまで作ってきました。でそれはいわゆる、炭酸っていう、素材のある種の、組成でもあり意味っていうところ、いわゆるそれによる気候変動によってだんだんと消えていこうとしているものを描くことによって、これ実は泡は一回スティックすると 4,5 日はそこにずっといて徐々にしぼんでいって最後消えていくっていうそういうものなんです。また注ぎ足せばまたここに立ち上がってきます。でそれがゆっくりと消えていく時間軸を持った止まっているように見えるけどおっしゃるように常に変容しているっていう時間を内包したようなオブジェクトになっています。ちょっとあとそれもあとこれはですねサイエンス・オブ・ウォーターというそこにいるクァンジュ・ウーというアーティストでありリサーチャーとラボメンバーでもある一緒に今作っているもので、これはそこに今日置いてあるのはお茶です。これはもう飲めますというかここは飲まないでください。ただ水の表面がちょっと
盛り上がる変化をしていて、でそれが生き物のようにこう動いていきます。で水っていうのはある種の鏡のような存在であり、自分自身を見つめる鏡のようなメディアであり、かつ身の回りにあるものと関係を結ぶ、そういうメディウムであるというところで、植物だったりとか水に関係するオブジェクトをそこに浮かべて、水を通して、拡張された水を通してその世界周りのものとつながり直す、つながりを結んでいくっていうような、そういうコンセプトのものです。これは超音波っておっしゃってましたよね。超音波で下、はい、この器の下に超音波を当てることによって表面がちょっと盛り上がるという現象ですね。でそこも厚みを変えるともっとミストのように立ち上がってくるってことはあるんです。あえてささやかな盛り上がりを作れるものを作っていると。でさっき話してたんですけど、あれで新しい茶道っていうマナーができるんじゃないかって話で、スプーンでその超音波の上に葉っぱを乗せると素晴らしく美しい動きをしていて、でそれお茶を飲むこともできる、そうですね、そうですね、コンテンポラリー茶道、そうですね、いいと思います。なんか、ありがとうございます。まさにというか、やっぱりマテリアルを見せたいっていうところの先に、やっぱり周りとの関係をこう紡いでいきたいっていうところがあって、水っていうのは一つ自分自身もある種の水でできている存在だっていうことが一つ重要なポイントで、実はやらない方がいいんですけど、超音波で当てられた水に手を添えると自分自身もちょっと動き始めちゃうんです。つまり自分の中には水があったってことに気がつくっていうことがすごく大事なポイントで、そうなんです。やっぱり人間っていうものはある種自然とは切り離した存在として見てしまうんだけど、あの場にいることによってあくまで地続きであると、同じ水を内包したオブジェクトとして生き物として存在しているっていうことにもつなげることができて、そういう意味ではリフレクション、新しいリフレクションのための内省を促す、そしてその外にある世界と紡ぎ直すような水っていうのはすごく大事なマテリアルであり、僕らにとってのツールであると。あともう一つ、そこにシーソー、すみませんちょっと長くなっているのでもう巻きますが、これは全く音のしないアクチュエーターで、実はこの真ん中の作品ですね、ガラスでできている棒の中を液体が下から上にこう流れていくんです。重力に逆らう形で下から上に液体が流れていって、で上の方に水が溜まることによって獅子おどしのようにコトンってこう動く。しばらくするとあれも後でコトンコトンって動いているのを見ていただけると思います。今のいわゆる機械的なモーター音、あるいはモーターっていうものに対する一つのアンチテーゼというかオルタナティブをこう提示するような技術として、電解をかけることによって液体自体がイオンの動きによって動き始める。僕らの中で気がつかないけど実は血液がこう循環している、それによって僕らは動きを得ているってことに、その人工物の中で本当に音のしない静かで柔軟な液体の動きを作ることによって初めて生まれる動きっていうものをこう取り出すような、そういうものをオブジェクトで表現していくて、いわゆる今のロボットっていうのは体と骨は持ってるんだけど血管を持ってないんですね。いわゆるそこに対して血管をそこに流すことによってより人とつながるかもしれないし、世界とつながることが可能になるかもしれないっていうところで、いわゆる液体の流れっていうものを作り出すような技術とその技法を開拓しているというところです。ちょっと後もあるんですけどちょっと長くなってしまったので、こういったように、あと1個だけじゃあいいですか。すいません。サウンドフォームというここにいるクワンジューとも一緒にやっていたもので、今はちょっともうなくなってしまったメディア芸術祭で賞をいただいて展示したもので、これ冷気管というガラスを温めると音が鳴るっていう18世紀に発明された装置というか現象があるんです。熱音響変換、装置現象ですね。これガラス管の中を一部温めると下から冷たい空気がこう流れ込んできて、その空気の流れが起こることによってガラス管が揺れて音が鳴るっていう、そのガラス管の長さによって共鳴の度合いが変わるので、長さを変えてあげると違う音が鳴るっていうものです。でそれをですね無人島に置いた作品があるので、最後それをちょっとご紹介します。
猿島っていう横須賀にある無人島で行われたアートフェスティバルで展示したもので、もう当時まだコロナの最中だったので、もう僕が砂を掘って立ててっていうのをここで行ったもので、これ後でそれぞれのガラス管がその場で音を奏でるんですね。でこのヒーターはある一定の温度になると勝手にフューズが外れて温まりすぎると切れるような仕組みになってます。もともとそういうふうな人工的に作られているヒーターはそういう安全装置っていうのが作られていて、これ実はコンピューターで全く制御していなくて、冷めたらヒーターがつくし熱くなったら切れるっていう、いわゆるその環境の気温がこの音のオンオフっていうのを決めています。あとは気流が大事なので風ですね。風の向きによってどの管に空気が流れていくかっていうことが決まっていく。つまり僕は全くある種のプログラムを施していなくって、その場所にある関係がそのまま音になる、光と音になっていくっていうことがここでの狙いです。いかにで一方で重要なのが、鑑賞者がそこに立つと自分の背中が風を遮ることになって、そのガラスから出る音をまた変えてしまうっていうこと。制作者とか鑑賞者っていう特別な存在じゃなくて、あくまで一コンポーネントとして人間もそこにいることによって全体的な音の場が生まれていく。それは風も吹いてくるし気温も変化していく。その一部には一部気候変動も含めたその人間が介入していくことによって起こっていることもあるんだけど、これはもうずっとその関係を鳴らし続けるという、そういう装置で、いわゆるフィジカルと、デジタルっていうところが今回のテーマなんだけれど、いわゆる誰がそれをコントロールするのか、生み出すのかっていうところの主体の問題ですね。そこも後でちょっと話ができたらと思うんですけど、この場合はあくまでコンピューターの中にデジタルがあるというのではなくて、いわゆるオンとオフっていう考え方を物理世界に持ち込むことによって、あとは環境に委ねるっていうこと、それも一つのデジタルといわゆるフィジカル、あるいはマテリアリティの立ち上げ方だということを思っていて、そんなことを話題提供できればと思って、ちょっと長くなってしまいましたが、そんな話になります。どうもありがとうございました。なんかお二人ともそれぞれに超絶技巧と、それから本当にマテリアルに対する本当に新しい視点を皆さん見て取っていただけたと思いますけれども、それぞれのプレゼンテーション聞かれてご質問おそらくお互いにあると思うんですけど、いかがですか、筧さん。例えば池田さんの作品をご覧になって。そうですよね。いやもうなんていうか途方もない時間の中で生み出されているものっていうことに対して想像できそうで全くできなかったなと思っていたんですけど、ある種の1年と3ヶ月という、時間が一つまたそのマテリアリティを考えるときに重要なテーマで、ものとしてこしらえるともう変わらないというふうには思うんだけど、そのいわゆる時間軸の中で地道にできてきて、きっとこれからも少しずつ変わっていくものを作るときに、まず最初に気になったのは、設計図はあるんですか、あったんですかっていうことです。あまりあれ一つずつ設計書くことができないので、大枠モデリング、最初のモデリングとか、あとは、設計器物の設計ですね。それはもうほとんど僕が、担当して、で、でデザインを決めて、それを僕の脳内では完結してるんですけど、それを脳内のイメージをどれだけ共有できるか、みんなと共有できるかというところで、集団制作としてはとても難しいところも感じますし、ただ僕の工房に来てくださる方も僕より若い方ばかりなので、例えば SFチックなデザインとかだと、ゲームが得意な子はとても、上手だったりして、そうですね、新たな発見もありつつ、そうですね、デザインと、最終的な出来上がりを想像してどれだけそれに近づけるかっていう、建築に近い作り方ですかね。どうやってそこにピンを打てるんだろうと思って、いわゆるデジタルの
クリエーションって最後の1秒まで変更が効くというところがあって、なのでメディアアートの作家たちはみんな終わらないんですけどもうちょっとできるはずだっていう、最初にここに向かうっていうのってどうしてるんですか？そうですね、明確な着地点は漆をこう最後磨き上げて鏡面にした時が完成になるんですが、そうですね、明確な、漆もそうですけど陶芸とかだと焼いたらほぼもう触れないじゃないですか。なので漆はまだ可塑性というか、その修復ができるものなので終わりがないといえば終わりもないんですが、結局あれはもういい加減終わりにしたいと思ってつけたものですね。マテリアリティという面においてはそうですね、日本の工芸というもの自体、自然素材を人の人工の力でさらにどれだけ美しくできるか、技術の力でっていうところは掛先生のやられているそのニューロン流体とか、それをどう生かすか技術の力でっていうのはすごいとても勉強になりました。それぐらいこう好奇心持ってその挑んでいらっしゃる姿っていうのは楽しいだろうなというのはそうですね、本当に遊んでいると言っても過言ではない中で、最後まで遊びであるというふうにもなってしまうんですけど、もう一方でおっしゃった完成っていうものっていうのはすごくまたこうマテリアリティを考えるときに、何をもって完成として、その完成した先の時間軸をまたどう捉えていくのかっていうこと、その西陣織の方々とご一緒した時にもやっぱりその先に長い期間着ることであったり存在していくってことをある種見越してこう作っていくってことが、素材的にもそのものとしてもそういうことを、ある種に担うというか背負うようなことになるんだと思っているんですけど、どのようにそのクリエーションや、いわゆる完成っていうものを考えていくのか。ですね。だからあと西陣織の方とご一緒されて、やっぱり先生の作品ご覧になって皆さんどういうふうなご意見というか感想がありましたか？温度によって変わっていくとか、2.5とか見慣れてるものがあんなふうに変容することについて、やっぱりすごい歴史をね、伝統を背負ってらっしゃる方たちなので、全く異質なものっていうふうに最初は見て取っていただくようなことが多いんですけど、よく考えると西陣織ってそういうものだったよねっていう解釈につながることもあって、いわゆるその箔を通して見る方向によって艶が変わるっていうことだったりだとか、昔から光の波長によって少し色が変わって見えるような着物っていうのを作ってたりとかっていう、そういうある種の周りとの関係を取り込むとか自然を取り込んでいくっていうことは、ずっとこれまでのある種の実験的に培われてきた西陣織のカルチャーでもあると。そこで言うと素直に今これをその先のステップとして、ちょっとそのステップは飛んでいるかもしれないけれど見ることはできるということを言っていて、僕らもいわゆる歴史的にこれはどういうふうな意味を持つんだろうっていうことを細さんのチームと一緒に考えることを並行して進めていて、闇雲に新しい素材をたくさん入れていけばいいよねってことではなくて、やっぱりこれがいわゆるその先から逆照射した過去に対してどういう関係を持つことができるんだろうってことはすごく関心を持っています。実は僕も西陣織の川島織物さんっていう方とちょっと共同でそれも螺鈿なので構造色ですね。これはどうやってつけてるんですか？これは、螺鈿を、横糸にして縦糸で織り込んでるっていうことなんですけども、これを織ってくださってるのが90歳のおじいさんで、螺鈿織りっていうのはあったんですけど、それがもうほぼ途絶えてしまって途絶え始め
てしまっていて、でその方、その会社ではその方しか折れないということで、これ螺鈿を張った箔を横糸としてこれ切ってます。はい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 。0.7ミリほどの糸を。ここは僕も馴染みのある工程です。はいすごい。これはこうずれないようにこれは一本ずつこう今中に入れますですね。あ、そうですね。出ました。はい、新しく出ましたはい出ましたやっていただいて、何度かこうそれをつなぐことができたのかなと思います。これは何を思ってこの布にしようと、織物にしようと思って。これは八重霞というタイトルがついてるんですけども、幾千もこう織り連なるその西陣織と、その数字、僕が使っているこれがそのなんというか着れるものにしたいっていうところもあったんですけど、工芸なのでやっぱり使えるものにしてで、私自身漆から特に美大とか美術の世界に入っているというより装飾美術から入っているので、漆という素材にこだわらず、いつかなかなかあれなんですけど、手が伸ばせればいろんな素材に挑戦していきたいなということは考えています。僕はやはりその時間というものですね。特にこうやっぱり古美術品を見ることも多いですし、世界のそういった世界遺産とか、そういったものを見ることが多いので、やはり時間というものがすごいこう気になっていて、死後も綺麗な状態で残り続けるにはどうしたらいいかとか、いろんな時間の蓄積だったりパラダイムみたいなものを描くことが多いんですけども、その永続性、物質としての永続性ということを考えた時に映像だったり、メディウム、多様なメディウムをこう使うことで、なんでしょう、残り続けるとかそういったこととかってどう考えられてますか？僕の個人的なところだけを言うと、いかにこう消えることができるかっていうことの方に関心があるので、どっちか印象的でしたね。どっちかというとそうなんです。パフォーミングアートとかのいわゆる一回性の部分にすごくフォーカスを置いていたいという気持ちはあるんですけど、一方で、変わり続けることが永続的に起こるというか、ずっと変わり続けるみたいなことはいかに実現できるかなっていうことにはすごく関心があるので、さっきの砂浜の作品とかっていうのもずっとその時の気候の状態っていうのを受けながら、そこにはあるんだけどずっといつも違うっていうこと、なんかそういうのに関心があって、ずっと変わらないということもその中の一つのパラメーターとしてはあるんだと思うんですけど、関心としてはそんな感じですね。もちろんメディアアート全く残らないっていう大問題をデジタルメディアは残りそうで、全くいわゆるハードウェアの問題も含めて全くこう残すことができない、あるいは体感するタイプのいわゆる作品とか技術っていうのはとてもその体感とともに残すことができないということに対して何かしら施したいという気持ちと、それはそうなのでそれを含めてどのようにアーカイブ可能にしていくのかっていうところも一つのチャレンジだと思うんですけど、なのでずっとあることに関しては関心があってっていうところですね。逆にその辺をどういうふうに見ていらっしゃるのかなと、ずっと同じようにあるっていうのはとても僕も素晴らしいことだと思うんですけど、その時にどんな未来をどんなタイムスケールでこうものにこうそうですね、向き合うのか。私が影響を受けたものは特に時間が経っ
って何百年と経っても新鮮な感動を与えられるものっていうのがやっぱりオールドファッションになってしまったり何かこう見たことがある既視感があるとかそういったものではなく、いつの時代でもそのモダンに映るっていうのは一つこう普遍的な美的価値に近いのかなという気はしています。自然とかを見てもオールドファッションだなとはあんまり思わない、そうですね、思わないってことですよね。特にそれはそうですね、自然というのはそうかもしれないですね。例えば千年先の方がこれを見た時に何を思われるかっていうのはすごくやっぱり興味があって、その時の文化っていうか感性とかっていうのはこれは何だったんだろうってやっぱりそれも大変思うんですけれども、もう一つやっぱり先ほどその時間というのをまとうっていうことが一つあって、でこちらの筧さんがおっしゃったことで単なるインタラクションではなくって、これとその対象がインタラクションしてるだけじゃなくて全ての周りに取り巻くものがそこの中のインタラクションの要素に含まれてくるっていうマルチインタラクションですよね。だからその中に自分がいる、そこの中にこう一瞬の中に栄養を見るようなところってあると思うんで、全てがここにあるわけなのでそれを強く意識させる。でやっぱり本当に池田さんの場合は本当に高級的な時間を思わせるその大きな視点の中に自分がいるっていう、だからさっきの装飾のすごいインドの装飾も結局永遠にあれは残る。で今なんかやっぱりメディアマイグレーション疲れた人たちが石板にいろんなことを彫刻しようとしてるって話を聞いてこれはもう安心して残るっていう、やっぱりそれは一つあると思うんですよね。だからやっぱり再生し続けるっていうことと、やっぱりもう一つ形としてきちんと残るということはやっぱり永遠の一つの統計だと思うんですね。そうですね。特にこう複製可能とか、NFT とかそういった技術が今はあったりしますけど、デジタルにおいてはですね。ただその僕がやっぱり主観的にこうひいき目に見てしまうんですけど、工芸の技術性だったり、あとは素材への理解ですね。鑑賞者が持つ素材への理解っていうのは、この時代においてもこう最強の非代替性になるんではないかというのはこの先工芸には可能性があるんじゃないかなという気はしています。はい、確かに確かに。なんかその作品を拝見した時にやっぱりスタティックなものなんだけど、やっぱり強く動きとか変化を想起させる。それは構造色自体がある種のこう周りの視点の変化を促すっていうところもあるし、常にどこから見てもその光源と自分の体、視点の関係で変化してみる、同じように見えることがあるようでないというところが、それがいわゆる永続的なオブジェクトの中に内包されている、動きながらずっととどまっているっていうような、そこがすごく僕にとっては面白くて、つまりいわゆる再現性のある、同じものであるということをおっしゃるようにブロックチェーンのようにありながら、でも常に違うっていうこと、何かそこをどう共存できるかっていうのがいわゆるデジタル的な考え方といわゆるマテリアリティに委ねる、フィジカルなマテリアルに委ねるところで結構面白いところなんじゃないかなっていうふうに思っています。